な、未知の星だろ。宇宙の果てかもしれないぞ。エイリアンが見つかるかもね。あれ、地面が動いてる。この星に食われちゃう。今すぐ船に戻らないと。ああ、すぐに逃げよう。まずい、制御パネルが動かない。え、こんなとこで死にたくない。落ち着け、力を貸そう。違う、奇跡じゃない。最強のヒーロー、キャプテンスピリットのおかげさ。よかった、まだ力が残ってた。さて、次はキャプテンスピリットのクールな衣装を考えよう。マントがないと飛べないな。これでどうだ。マスクはどうしよう。ヘルメットでもいいな。結構いい感じ。それからアーマーはどうしよう。する？カラフルにする？よし、マントロイドめ、首を洗って待っていろ。キャプテンスピリット、出動だ！土曜日だ。何して遊ぼっかな。僕の脳波でしか起動できないんだ。僕の脳波でしか起動できないんだ。直してくれるって言ってたのに。はあ。スノーゴーストの相手はこいつに任せておけば安心だ。これ欲張りじゃないよね。それにバスケのレッスンはパパも喜ぶだろうし。いつかママみたいに絵が上手くなりますように。君は悪と戦うには可愛すぎる。この大自然のどこかに秘宝が眠ってる。もう一つの地図を見つけなきゃ。悪役なくして
スーパーヒーローなし。待ってろ悪人ども、今日こそスーパーヒーローの衣装を見せてやる。僕のシークレットタトゥー、仲間だけが意味を知ってるんだ。痛みは平気、針とか使わなくて済んだし。クリス、ご飯だぞ。キャプテンスピリットに武器はいらないけど、まあ念のため。早く空中要塞に戻りたい。これ何回も読んだな。春元気かな。町の向こう側に住んでるだけなのに、すごく遠くに行った気がする。クリスから空中要塞へ応答せよ。了解、聞こえてる。いいぞスカイパイレーツ。見張りの調子は？スノーマンサーの姿は見えたか？まだだ。嵐のせいでよく見えない。スノーマンサーが奇襲を仕掛けてくるかもしれない。いいか、連絡を怠るな。了解、お任せを。頼んだぞ相棒、またな。スノーマンサー、そこにいるんだろう。クリス、早く来い。ちょっと待って、時間だぞ。今日はこの映画にぴったりな日だけど、この前大声で歌ってパパに怒られたからな。またみんなと野球したいな、引っ越す前みたいに。クモちゃん、巣にランチがかかったみたいだよ。カタツムリくん、素早く動きすぎて止まって見えてるよ。クリス、今すぐ来い。ママには漫画をいっぱい買ってもらったな。一生大事にする、ママとの約束だ。ないじゃん、いつ食べたっけ。チョコレートクレア、ありがとう。ピザアーケードの誕生日会楽しかった。来年もできたらいいな。よっしゃ。すぐに来ないと、そのケツ引っ叩いてやるからな。クリス、呼ばれたらすぐに来い。叱られたくないだろ。でも…あのな、俺は召使いじゃないし、暇じゃないんだ。
ワッフルが良かったのか。大丈夫。気使うなよ。嘘じゃないよ。ほら、卵美味しいし。なあクリス、口に合わなくても気を使わないでくれ。ママのと比べ物にならないのは分かってるからよ。そうだ、これからは料理番組を見て何でも作れるようになるよ。だからお前は味見係になってくれ。いいだろ。うん、分かった。パパ、今日の予定は何なの？大一番だ。まあ負け戦だけどな。あの監督はダメだ。今日はきっと勝つよ。クソ監督に言ってやれ。すまん、真似するなよ。大丈夫、ヒーローは罵らない。じゃあ俺はヒーロー失格だな。そんなことないよ。ダークヒーローみたいでかっこいいし。なあ、その腕の調子はどうだ？良くなってるみたいだけど、誰かに何か聞かれたりしてないよな？ちょっと痛いかな。マジか。氷で冷やすか。薬はどうだ？痛みと腫れに効く。このまま治らないとパパも辛いからな。心配いらないよ。よし、わかった。それならいいんだ。で、クリスマス楽しみだな。うん、パパはどうかな。今年はサンタの悪い子リストに入ってそうだ。サンタはそんなことしないよ。何欲しい？お前が喜ぶものだな。それが俺の望みだ。ねえ、土曜日だしクリスマスツリー買いに行こうよ。本物の木買うって言ったよね。ああ、ちゃんと覚えてるぞ。でも試合を見てからだ。いいよな。でもいつも寝ちゃうじゃん。今日は寝ない。もし寝ても起こしてくれれば行くから。約束だ。わかった。約束だよ。ああ。さあ外で遊んでこい。最高の天気だぞ。まあ何でもいい。また後でな。次のミッションは何だ？おい、今のなんだ？そっちで何してる？げえ、この缶ベッタベタ。じゃあ、
たモンスター、まさか。なんで、何が必要かな。ビーバーなんて見たことないけどな。まだ早いけど、パパにマカロニチーズでも作ってあげよう。めんどくさがってご飯も食べないんだから。起動カウントダウン開始。5、4、3、2、1。まだ動いてる。つまんない。ゲット。冬はこのドア使えないんだ。雪のせいでね。なあ、この服匂いもやばい。これに懲りたらもう汚れるなよ。精神魔法を使ってパパの洗濯を手伝えるかも。設定合ってますように。パパはまだ飾り付けしたくないみたい。ママ思い出しちゃうから。大丈夫、怖くないぞ。中に入ってお湯を取り戻すんだ。でもまずは魔法のマントをつけよう。えらいぞクリス、ハウスキーパー顔負けだな。でも給料はやらないぞ、うん。今ならネットしてもパパにバレないかな。おお、ホットドッグマンだ。パパが家を売る？ないない。わあ、もしかしてチケット取るのかな。パパ最高。貨物車に乗れたら楽しいだろうな。ポッポー。わ、パパの見てたホームページ。おじいちゃんとおばあちゃんはいい人だけど、パパと離れるなんてありえないよね。電子レンジが鳴ってるぞ。使ったのか。マスタードパーティー2のハイスコア更新できる気がする。おお、ホットドッグマンだ。パスコード、なんだろう。クリス、レンジ止まったぞ。
じゃーん。それ俺のために？パパ試合中は動かないでしょ。だからこっちで食べれるようにって。マカロニチーズならチンできるしね。マジか、やるじゃないか。この調子で料理も覚えたらどうだ。ママのマカロニチーズ懐かしいね。あ、いや、ママの作ったやつはうまかったな。でもこいつは冬の試合のお供に最適だ。ありがとう。まあ食べてみて。最高のマカロニチーズだ。パパ、アニメの方が見たかったりして。パパ、パパ。よしよし、行け。パパ、どうしてニックと遊ばなくなったんだろう。絶好調じゃねえか。ママとハイキング行きたかったな。これはママのだな。アートが好きだったし。ごめんね。これは戦争なんだ。ヘッドショット！卑怯な。やられた。ゾンビは死なない。なんでヘッドショットだったのに。俺はスーパーゾンビだ。でも僕はスーパーヒーローだよ。なんてこった、死ぬしかねえ。キャプテンスピリットの反撃だ。世界で一番大事な番号リストだ。はあ、パパったら。いたずら電話するんじゃないぞ。もしもし。おはよう、レイノルズさん。クリス、クリス・エリクセンです。もちろんわかるわ、クリス。驚いたわね。大丈夫なの？何かあった？うん、大丈夫だよ。お願いがあって、スティーブンに基地の改造を手伝ってもらえないかなって。パパを手伝った時みたいに。ちょっと罠を仕掛けたいんだ。あら、素敵ね。男の子らしく外で遊んでくれて嬉しいわ。それじゃあ、スティーブンに依頼が入ってるって伝えておくわね。あの人喜ぶわ。よかった。悪者を近づけたくないからさ。ありがとう、レイノルズさん。クリス、電話はおもちゃじゃないって言ったろ。切りなさい。これで完璧。うわ、いっぱいだ。ゴミ出ししないと。くっさ、この缶すごい匂いだ。
よっしゃー。これも見てみよう。うわ、怖そう。これは読まないと。スコア見ろ、ざま見ろだ。いいぞ。寒すぎ、火を起こさないと。じゃあね。パパが仕事場から持ってきたやつ、多分読んでないと思うけど。機嫌が悪くなるのに飲む意味って何？ソファーでパパと一緒に試合見ようかな。でも気づかれなさそう。おっと、マーティーレックスがお腹を空かせてるみたいだ。燃えろ、燃えろ。ママの香り、パパが取っておいてくれてよかった。夏になったらパパと練習に行きたいな。傾いてるな。これでオッケー。スイッチオン。下手くそな絵だけど、パパが飾ってくれたんだ。おお、開かずの扉の謎が解けたぞ。よっしゃ。怖い時はいつもパパとママが一緒に寝てくれたな。パパ、あんまママのレコードかけなくなっちゃったな。
あいつ、この曲好きだったな。久しぶりに聞いたな。懐かしい。敵と戦うなら衣装を完璧にしないとね。ヒーロータイムズのお時間です。今日は世界最高最強のスーパーヒーローにお越しいただきました。キャプテンスピリットです。やあ町のみんな、キャプテンスピリットさん、マントロイドはいつ頃倒せますか？マントロイドは卑怯な悪者です。でも逃げ続けることはできません。軍団を作るため悪人をスカウトしているとの報道があります。彼らにメッセージを。マントロイド、お前に勝ち目はない。必ず見つけ出し息の根を止めてやる。おお、早く我々の町に平和を取り戻してください。もちろんだ。それでこそヒーローですね。あなたにとってのスーパーヒーローは？もちろん私の両親だ。ご両親もお喜びでしょう。スーパーパワーに目覚めた時のことをお話しいただけないでしょうか？ダメだ。ではテレビの前の皆様に一言。優しさと正義の心を忘れないでくれよ。ありがとうございました、キャプテンスピリット。それではここでヒーローニュースのスタジオにお戻しします。早くヒゲ剃りしたいけど、ヒーローってヒゲ剃るのかな？パパがここにシールを貼らせてくれるなんて、もしかして気に入ってる？ホットドッグマンには一生飽きないだろうな。この回最高なんだよね。こんな風に書けたらな。今日はお休みだ。ナイスダンク。わあ、このハロウィンメイクのやつ使えるかも。これで誰も正体に気づかないぞ。あと一つでほぼ完成だ。おいおい、ありえねえ。その名もスーパーマント、キャプテンスピリット専用なんだ。お前アホか、そこで決めらんねえとかよ。体中にエネルギーが溢れてる。パワーアップ。もうすぐスーツができる。あとちょっと色を塗れば。下手かな。まさかね。はあ、行きたかったけど、パパがプレーオフ見たいって言って行けなかったんだ。ゴミ箱を吹き飛ばしたからってパパに爆竹取り上げられたんだよね。どこに隠したんだろう。いつかママみたいに絵が上手くなりますように。
ゴミ箱を吹き飛ばしたからってパパに爆竹取り上げられたんだよね。どこに隠したんだろう。どんな海賊になろうかな。これ欲張りじゃないよね。それにバスケのレッスンはパパも喜ぶだろうし。この軍隊があれば町を、いや世界を征服できるぞ。キャプテンスピリットに武器はいらないけど、まあ念のため。頼むぜ、お前らにかけてんだ。いけるぞ、4対3だ。下手かな。まさかね。こんな笑顔ずっと見てないな。昔、ユニフォーム着たパパは別人みたい。パパってすごかったんだ。あれがファール？